鼻孔が異物を感知した時に起こる神経反射、くしゃみのメカニズムを解説します。鼻孔が異物を感知した時、くしゃみがどのように起こるのか、その神経反射を解説します。くしゃみは脳幹が制御する反射で、鼻孔に異物が入ると自動的に反応します。くしゃみは異物を排出するための防御反応として体が自動的に行う動作です。くしゃみは 0.1 秒という短時間で全身が連動し、異物を排出するために働きます。くしゃみは異物を排出するための重要な反応です。次回もお楽しみに。